皆さん、こんにちは。フィルムカメラ系 VTuber のオブスクラです。今回はカメラの蛇腹を作るという動画です。カメラの蛇腹っていうのは、こういう古いカメラの、例えばこういうスプリングカメラって言われる種類のレンズとボディの本体の間にあるこの部品のことですね。この蛇腹は革であるとか布とか紙でできているので、経年劣化で穴が開いてしまうんですね。なので、修理するためには蛇腹の交換が必要になるんですけど、自分で作ることもできますよっていう内容です。ちなみにこの映ってるマミヤ6は、これもジャンクで蛇腹劣化してるんですけど、これは説明用で、今回作る蛇腹は他の66番の国産スプリングカメラ用になります。それじゃあ蛇腹を作っていきます。この今映ってるのがカメラから外した蛇腹です。機種にもよるんですけど、こうやって綺麗に蛇腹を外すことができます。で、これを採寸して蛇腹を折るための作図をするわけなんですけど、カメラの蛇腹を作るときに便利なサイトがありまして、カメラ用蛇腹の作図プログラムっていうウェブサイトがあります。おそらく日本に住んでてカメラの蛇腹作ってる人はほとんどがこのプログラムで蛇腹の作図をしてると思うんですけど、取り外した蛇腹からこのページに載っている通り様々な部分の寸法を計測することで自動的に作図をして PDF で出力してくれます。で、私もこうやって PDF で出力してプリントアウトしました。この図を元にして蛇腹を折っていくということになります。一つポイントがあって、これはどなたかがカメラ修理のウェブサイトで書いてたことの受け売りなんですけど、ちょっとどこで見たか忘れたんですけど、蛇腹の段数はオリジナルよりも減らしといた方がいいそうです。どうしても素人が作る場合、材料とかの関係で少し素材自体が分厚くなってしまったりするので、段数を減らすことでせっかく作ったのに分厚すぎて折りたためないみたいなことを防ぐことができます。材料なんですけど、私が蛇腹を作る場合、二重構造にしてます。内側が黒い紙、ちょっと紙の種類、画材屋さんでいい感じのを買ったので、具体的な製品名とかわからないんですけど、紙です。で、外側が布の生地のお店で買ったビニールレザーであるとか、本当にビニールシートのような光を通さない素材。内側の紙で蛇腹の構造、形を維持して、外側のビニール系の素材が遮光、光を通さないっていう役割分担をする構造になってます。ただ、私が使ってるこの素材はあくまでも代用品で、本式、本当にちゃんとやるなら、外側はこういうビニールレザーじゃなくて、ヤンピーっていうヤギの皮を使うのが本式とされてます。まあ私はちょっとあんまりお金もかけられないので、こういうビニール系でやってます。では、蛇腹を折っていきましょう。まず、内側の紙を折っていきます。紙を折るために、この作図した蛇腹の形を紙に転写します。私はどうやってるかっていうと、黒い紙の上にプリントアウトしたコピー用紙を貼り付けて、それでボールペンでなぞります。今はたまたまこれしかなかったので普通に使えるボールペンでなぞってるんですけど、インクの切れたボールペンでも大丈夫です。ボールペンで全部なぞってコピー用紙を剥がすと、こうやってボールペンでなぞった跡が紙に転写されてます。こうやってボールペンで跡がついてると折りやすくなるんですね。ボールペンで転写したら、カッターやハサミで切り抜きます。で、切り抜いたものを山折りと谷折りを手で折っていきます。まず、角以外の部分を山折りと谷折りの癖をつけていきます。全部つけていきます。で、そうしたら、少しずつ端の方から実際に丸めながら折っていきます。角の部分については、折っていくと自然に癖がついて折れ曲がっていくので、折りながら状況に応じて角は折っていきます。手袋をつけて作業してるので、指先の感覚がわからないですごい作業しづらいので時間がかかったんですけど、こうやって折って蛇腹の形になります。これで一旦内側の紙に折り癖がつきました。で、
これでもう蛇腹の形はできたので、この内張りの紙に外張りのビニールレザーを貼り付けます。一旦紙を広げて、で、ビニールレザーの素材、今までも蛇腹作ったので、ちょっと本当に切れ端なんですけど、この2つを貼り合わせます。接着は、これ、どういう接着剤がベストなのか実は分かってないんですけど、私は普通のゴム系の接着剤を使ってます。最初は、ボンド G クリアとか G17 みたいな100均とか文房具屋さんで売ってるのでやってたんですけど、ちょっと乾燥が早すぎてうまくくっつかなかったので、これもホームセンターに普通に売ってるようなやつなんですけど、これボンド G10 っていう少し接着剤が乾くまで時間に余裕があるものを使うようになりました。ただおそらくはもっといい選択肢があると思うので、皆さんリサーチしてみてください。で、内張りの紙の外側に接着剤を塗って、で、貼り付けます。接着剤を塗るときなんですけど、蛇腹の作図プログラムで、のりしろがあるんですね。この時、のりしろには接着剤を塗らないようにします。なんでかっていうと、後でのりしろの部分は、内張りと外張りを互い違いに接着する必要があるからです。とりあえず、のりしろ以外の部分に接着剤を塗って、貼り付けて、で、上に、本とかを置いて、重しをして、しばらくくっつけます。ある程度時間が経ってくっついたので、本をどかして、で、そうしたら、今度は、ビニールレザーの余分な部分を切っちゃいます。これ、普通に立ちばさみで切ってます。そうしたら、のりしろの部分のビニールレザーを折り返して、この部分を貼り付けていきます。で、そうしたら丸めちゃいます。この時は折り目はちゃんとつけなくて大丈夫です。まず、内張りの紙と紙を接着します。ちょっと今回グローブをしてるので適当な感じなんですけど、ずれないように指で固定するとか、洗濯バサミで固定するとかしましょう。紙と紙がくっついたら、次に下になってる紙の側のビニールレザーを貼り付けます。で、その上になってる紙の方のビニールレザーを貼り付けます。こうすることで紙とビニールレザーが下上っていう風に互い違いになります。こうすることで強度が上がるのと、どうしても紙とビニールレザーがくっついてるところって接着剤よりも紙が弱くて紙が剥がれてきちゃうんですよ。紙自体が分離しちゃうというか、なのでこういう風に互い違いにします。これで丸めた状態になりました。最後にもう一度蛇腹の形に折っていくんですけど、もう内側の紙自体に折り癖がついてるので、少し折るだけで簡単に蛇腹の形になります。というわけでこんな風に蛇腹の形になりました。あくまでもこれは私が我流で材料とかも自分で探してやった方法なので、多分もっと正しい方法があると思うんですけど、一応光線漏れとかせず、カメラもちゃんと畳むことができるような感じにこれでなります。で、蛇腹がこれでできたんですけど、蛇腹をカメラに組み込むのはまた別の問題で、どうしてもトライアンドエラーになっていくので、うまくいかなかったらまた作り直すみたいな感じで、いい感じにできるまでやり直すのがいいんじゃないかなと思います。というわけで今回は蛇腹を作りましたっていう動画でした。あくまでも私がやってるの素人修理なんですけど、いろんなカメラを直していきたいなと思ってます。ありがとうございました。オブスクラでした。